にちは、新州読書会の宮沢です。今日も雑談をしていきたいと思います。今日も信長さんという方の成功は気にしない人だけが手に入れるという本からご紹介したいと思います。使う言葉が人生を決めていく。使う言葉が人生を決めていく。言語習慣はまず見直す。もし君があまりいい言葉遣いをしていないと自覚しているのなら、これからはネガティブな言葉を使わないことをお勧めする。私は若い時からその習慣を大事にしている。またネガティブな言葉遣いの人にはなるべく近づかないようにしている。なぜそこまで意識しているかというと、言葉は脳に強く影響するからだ。君が普段使う言葉は君の人生を決めていると言っても過言ではない。例えば仕事の見通しが暗いとき、経験から言ってどうせ今度もダメだろうと思ってしまうのはよくあることだと思う。だがそこでどうせダメだと言ってしまえば、君自身がその言葉の影響を受けてやる気をなくすのだ。周囲の人々もやる気をなくし、君から心が離れていくだろう。その結果やっぱり仕事がダメになっていくことになる。ネガティブな言葉を発することによって生じるデメリットは2つある。一つは自分のエネルギーを下げること。もう一つは周囲から人が離れていくことだ。ネガティブな言葉はポジティブな言葉よりインパクトが強いので、興奮した時などに使いたくなる気持ちもわかる。だけど君自身が注意すべきなのは、もとより君の周囲にしょっちゅうネガティブな言葉を口にする人がいたら、その人のそばにいないようにやはり注意すべきだ。このことは私も店の会議でよく通達している。特に店の幹部など影響力の強い者にはネガティブな言葉を使わないように心がけさせている。私のお客さんを見ていても、バリバリ仕事をして大金を稼いでる人ほど、言葉遣いだけでなく会話の内容も全てポジティブだ。彼らはどうせとかダメなどというネガティブなことは決して口にしない。いい言葉は人生を豊かにする。私は読書をしている最中にいいなと思う言葉や表現を見つけると、名言集と題したノートに書き写し、ストックすることを心がけている。そのノートを時々読み返してはいい言葉を頭に刻むようにもしている。私の好きな言葉の一つに、夢は実現できるんだ、いつだって忘れないでいてほしい、何もかも全ては一匹のネズミから始まったということを、ウォルト・ディズニーというのがある。私はこの言葉を、名言を折に触れて口にするようにしている。いい言葉を自分のものにするには反復練習が一番効果的なのだ。なんとなく口にしているうちに言葉に実感がこもるし、自然と自分にやる気のスイッチが入る。成功の秘訣は他者の動向に気を取られないこと。ジェフ・ベゾス、アマゾン創業者。成功の秘訣は他者の動向に気を取られないこと。というのも、私はよく口にしている。信長さん、いい言葉をたくさん知ってますね、と人に感心されたりするが、そんな時はやはりかなり嬉しいものだ。君は好きな言葉の一つや二つはすぐに思い出せるだろうか。言葉が人生に与える影響は想像以上。だからネガティブな言葉は一切使わないようにする。ということです。私もネガティブな言葉は言わないようにしてんですね。できないとかダメだとか、なるべく自分に対しては言わないようにしてます。やっぱり言葉が人間を作るっていうのはあるんで、なるべく人の悪口とかも言わないようにしてんですけど、結構言ってますかね。言ってるかもしれないですけど、言わない代わりになんか微妙にチクチクトゲのあることを、言ってしまうっていうのはあるんですけども、自分に対しての言葉ですね。ネガティブな、自分がダメだと思うことを言ってしまうと、自分のエネルギーが下がるっていうか、やる気がなくなるんですね、なんとなくね。ダメのスパイラルに入っていっちゃう気がするんで、もちろん私も、やっぱりね、ちょっと疲れてたりすると、何もかもダメだとかね、ネガティブになる時はありますけども、そういう時は、休むと。あと、そういう時に何か発信しないってことですね。そういう時は一人でじっとしてるということですね。じゃないと、そういう時に人にね、やっぱり人に
不快感を与えたり、まあ、人を傷つけるようなことして、まあ、人が離れていくこともありますし、まあ注意してやっててもなかなか難しいところあるんですけども、まあ自分のネガティブな思いからガラガラガラって崩れていっちゃうことがありますね。まあ普段生活してる時じゃないんですけども、まあスポーツね、私テニスなんですけど、テニスがってやっぱり自分がダメだと思うとやっぱダメになってくるんですね、これね。そのまま出てくると、やる気がなくなるとそのまま全部やる気のないプレーになるということですね。それはすごい感じたんで、投げやりになっちゃうんですね。で、投げやりになると、もう、頭の思考能力も働かなくなるんで、まあ子供がね、小学生が拗ねて、もう投げやりな態度を取るみたいな感じに、まあ大人だってなりますよ、やっぱりね。で、あれを、まあ、自分にとっても良くないし、周りがそれを見るのも、あの人みっともないなって思われるとですね。で、ネガティブな態度とかネガティブな言葉っていうのは、やっぱりすごいその人の評価を下げるっていうか、まあこういう人なんだって思われてしまうところがあるなと思います。だから、自分に対しては我慢する。本当はね、ポジティブなことを言うってことまでやった方がいいんですけども。まあ、私はね、なかなかその ポジティブに振る舞えないっていうかね、いうところがあるんで、まあ、せめてネガティブに振る舞わないっていうところが、たしなみかと思ってますけども。やっぱりね、自分に対してネガティブなこと、まあね、口癖になってるケースがあるんですね、やっぱりね。だからそれは良くないですね。で、やっぱ自分で、音声取って聞いてみて、ネガティブな言い方してんなって思ったら、やっぱり改めてくってことをやんなきゃいけないと。で、やっぱ癖なんで、自分で喋ってるの聞かない限り直せないですよ。まあ表情もそうですけど、まあいつも笑顔で、まあ笑顔の素敵な人っているんですね。今日、さっき私なんか、プロフェッショナル仕事の流儀に、なんかブルゴーニュでワインを作ってる日本人の人がいて、まあ単身行ってなんかね、ワイナリー作ったんですね、ブルゴーニュで。で、最初の頃はまあ、現地の人に嫌がらせとか拡散されて、まあ大変だったらしいんですけども、すごい笑顔が素敵な人なんですね。まあ普通のおじさんというか、もう結構50近い方なんですけども、でもね、笑顔がとっても素敵でしたね。で、現地の人にもう溶け込んで信頼されてましたけど、まあでも一番の秘訣は笑顔だろうなって見てて思いました。で、やっぱりすごいポジティブな気持ちで、辛いことはたくさんあったけど、ポジティブな気持ちでやってたと言ってましたね。やっぱりちゃんとそうやって結果出してる人の言葉にはね、重みがあるなと思って思わず見ちゃったんですけども、この成功の秘訣は他者の動向に気を取られないことって、このアマゾンの創業者の言葉ですけども、そのワイナリー日本人でやってる方、中田浩二さんとかでしたけども、まあその人も、最初のじゃあ流行のワインの味を真似て、なんか濃いめの赤ワインみたいなのを作ってたんですけど、全然売れなかったんですね。在庫の山ができちゃって借金抱えて創業したんで、真っ青になったそうなんですね。で、なんかそのブルゴーニュの伝説のワイナリーのオーナーだが、オーナーっていうか、その、なんですか、その、ワインの杜氏っていうか、製造する人のところに押しかけてって、ヒントくれって言って頼んだら、自分が美味しいと思うワインを作りなさいって言われたっていうんですね。今までその、売れるワインを作ってたと。でも自分が美味しいと思うワインを、作るようになったと。まあ、流行のに左右されず、自分らしいワインを作るようになったと。そうしたらね、軌道に乗ったってこと言ってました。で、なんか作ったワイン飲んでね、なんか奥さんが飲んで、あなたの性格と同じ味がするって言われてましたけども、まあそのワインを作るとやっぱ、作り手の性格がそのまま反映するっていうか、みたいなんですね。そういうことが、なんかテレビでやってました。
まあね、まあ、文章とか喋るのとかも全部その人の性格とか考え方とか、まあ、にじみ出てくるってことですね。まあそれは自分が作った商品とか、自分が作った料理でも何でも表現したもの、書いたものでも、みんな自分の性格がそのまま出ちゃう。普段考えてることはそのまま出ちゃうってことですね。で、まあ他者の動向に気を取られないと、まあ流行に合わせて売れるように作ったってやっぱ売れないってことですね。自分の魅力を売っていかなきゃいけないって、ワインもそうだってことですね。作り手の魅力をそのままただワインに翻訳してるだけだっていうような感じで番組が作られてたんで、なるほど、そういうもんなのかと思って見てました。まあいい言葉はたくさんして、まあ名言みたいなものね、心に残った言葉をやっぱりメモって、いつでも、まあこの名言集ってのはいいと思いますね。まあ私は、まあ作らないですけども、まあ、ただ読書感想文書くと私は必ず引用するんで、心に残ったところ、まあ、引用した部分は自分でね、手で打ってるんで、覚えますよね。まああとは朗読とかしてれば、ああこれいいフレーズだなって、読んでみてね、声に出して読んでみて、いいこと言ってんなと思うし、まあ今日やる星の王子様もね、大切なものは目には見えないとかね、僕はこの世に一輪だけの財宝のような花を持っているつもりだけども、本当はただのありふれたバラだったとかね、まあいい言葉あるんですね。印象に残る言葉、絆を結んだ者には永遠に責任を持つんだ、君は君のバラに責任があるとかね、まあそういういい言葉を覚えといてね、なんか自分の他の文章でブログに使うとか、まあ会話の中で、まあこういう言葉があるって紹介するとかね、日常会話の中で。そういうことをやれば、まあポジティブな言葉、ただね、気合だ気合だとかね、ついてるついてるとか言ってもね、飽きてきちゃうんで、ね、いい言葉を、好きな言葉、素敵な言葉を、ストックしといて、喋るっていうのも、まあ、うまくコミュニケーション取るためには大切かなと思いました。今日はここまでです。よろしければ、メルマガ登録、説明欄のとこからお願いします。Amazon、楽天のリンクも貼ってあります。一度踏んでいただいてお買い物していただきますと、当読書会に紹介料が入りますので、ご協力いただければありがたいです。以上です。